慌ただしく過ぎていく時の波にふと足元をすくわれそうになった時、必ず紐解く本があります。その本にはある女性の人生が描かれています。どこにでもあるごく普通の人生。でも本の中の彼女に出会うと、心の湖に波紋が幾重にも広がるように、ゆっくりと優しい言葉が満ちていきます。今日はどんな彼女に会えるでしょうか。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。朗読は私木村多江がお送りいたします。私の名前は月原かな子。旅行会社に勤めている。カウンターに座ったそのお客様は、黒いビジネスバッグから小さなスケッチブックのようなノートを取り出した。ダークグレーのスーツに身を包んだ精悍な顔の男性。年は40代前半だろうか。彼は慣れた手つきでさらさらとペンを走らせる。すみませんが、僕は口が聞けません。私はうなずく。月原かな子さんですか？自分の名前を声に出されるより、文字で確認されると不思議な気持ちになる。月原かな子という人が全く別にどこかにいるような感覚。はい、そうですが、答えると彼はふわっと笑顔になった。なんだか嬉しくて仕方ないといった感じで次の言葉を書いた。ご無沙汰しています。覚えているかな。僕、和文です。和文。鼻の奥がツーンとなるような郷愁がやってくる。和文。和文君。そうだ、思い出した。小学4年生の時、一緒に剣道を習っていた。父が人一倍厳しく教えた和文君。お父さんに剣道を習いました。彼の字は優しく柔らかだった。思い出しました。和文くん。ご無沙汰しています。偶然旅行雑誌を見ていたら、この秋の連休のおすすめというコーナーに月原さんが出ていました。そう、お店の宣伝にと支店長が私を引っ張り出したのだ。すみません、いきなり押しかけてしまって。私はかぶりを振った。嬉しいです。またお会いできて。彼の大きな手。指にはペンダコができていた。和文くんと神保町でランチを食べた。
老舗の中華料理屋さん。私はあんかけ焼きそばを選び、彼は酢豚のセットにした。お父さんはお元気ですかと聞かれたので、私が就職した年に亡くなりましたと答えた。彼はしばらくうつむいて唇をキュッと噛んだ。白いノートに彼の字が流れる。月原さんのお父さんに会わなければ、僕は今こうして生きていられなかったかもしれません。私はどう言葉を返していいのかわからなかった。たった1年でしたけど、お父さんに剣道を通して学んだことがあるんです。学んだこと？はい。それは人間が一生で味わう幸せと苦しみの量は同じだということです。もしそう思えない場合でも、やっぱり同じなんです。50苦しめば50嬉しいことがある。私はその言葉の意味を測りかねて、彼の顔をじーっと見る。父は和文君に容赦なかった。何度も何度も強く竹刀を叩きつけた。子供心にもっと手加減してあげればいいのに、だって和文君は口が聞けないんだから、と思ったのを覚えている。成人した和文君は次にこう書いた。お父さんは誰よりも僕の心に寄り添ってくれました。小学4年の時の同級生、和文くん。口が聞けない彼はノートに言葉を綴った。月原さんたち家族が引っ越してしまった後、僕はひどくいじめられました。僕は生まれながらに口が聞けない。でも耳は聞こえる。同級生の悪態は鋭く突き刺さりました。靴を隠され、給食に虫を入れられ、教科書は捨てられてしまいました。どんなに辛い立場に追い込まれても、僕は親にも先生にも言いませんでした。何度も泣きました。何度も死のうと思いました。それでもなんとか踏みとどまることができたのはお父さんのおかげです。あの小学4年の1年間で僕はお父さんに教わったからです。人生は学校の給食のようなもの。大好物を先に食べるか、嫌いなものを先に食べるか、その違いしかない。結局、全部食べないと席を立つことはできない。私は驚いていた。父からそんなメッセージを受け取ったことはない。少しだけ和文くんに嫉妬した。僕は苦しい冬の時期をひたすら耐えました。逃げることも
隠れることも歯向かうことも仕返しを考えることもせずに、やがて中学に入り、状況は一変しました。季節が明らかに変わったことを実感したんです。僕は何か自分に秀でたものが欲しくて勉強しました。一生懸命勉強しました。数学が好きでした。方程式を解いているとすっと気持ちが楽になりました。白いノートは何枚もめくられていった。中華料理店のテーブルで私たちはお話を続けた。聞けば彼はあさってイギリスに旅立つという。向こうの大学に数学の研究者として招かれるそうだ。月原さんのお父さんが一度だけ僕をラーメン屋さんに誘ってくれたことがあるんです。学校からの帰り道にばったり駅で会った時に、中華そばをすすりながらお父さんは言いました。実は私はいじめられっ子で、いつもビービー泣いて親父に殴られていたんだよ。優しい声でした。今でも覚えています。あのラーメンの味、お父さんの横顔。ランチを食べて私たちは神保町の交差点で別れた。彼は手を振った。私も手を振った。父が生きているのが嬉しかった。彼の中に私が知らない父が生きていて嬉しかった。人は誰かの影響を得ずにはいられない。人は誰かの優しさを得ずには生きていけない。秋の風がさーっと私の隣を通って消えた。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。作北坂雅人、演出広島聡、朗読は私木村多江でお送りいたしました。